タッチはできないです。差し込みお願いします。支払い一括でいいですかね。What? 一回ですね。こちらをご利用できないみたいです。It's Wi-Fi. タッチはできない。No? はい。Or like this? タッチはできない。差し込みしかできない。No, no, just. できない。ちょっと待って。これをご利用できないみたいです。使えないです。
3番乗り場18時57分発、関西エクスプレス車の乗り継ぎが現在、